いくよ。はい。いくよ。あー、確かに滑ってるよね。確かに滑ってるよな。110ぐらいやね。さくちゃんちょっと抜いて。コルクマット引くから抜いて。眠たいの？ちょっとまだ乗らないで。どう？歩きやすい？歩きやすい。どうですか？まだ仮置きやけど。どうですか？どうしたん？どうしたんですか？眠たいんですか？よいしょ。寝て。あ、寝て。よいしょ。ちょっと泣いてよ。ちょっと乗らないでよ。そこ乗いて。はい。よいしょ。はい。もうすぐロープ完成やね、さくらちゃん。暑いね。
っちゃんすごいやん。一面これフラットだらけやん。さっちゃんどう？気分上がるね。これやと滑らへんやろ。おちんくなるな。おちんくて済むやん。ね、あったかいし、これ冬はこんな感じで。すごいやん。ねえ。気分快適。プリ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 。何してんのさっきそこで。何してんの。心配な。